ですか。はい、酒好きな新潟人の飲酒動画始めていきたいと思います。今回はね、はい、サントリーのウイスキーの角瓶のザ・プレミアム角瓶、です。ちょっとね、画像をね、画質をちょっとね、変えてみました。画質というか、コントラストをいじくって、いましたが、どうなんだろう。ちょっと味があっていいかな、という感じで。いいんじゃない？この、なんか、レトロチックな、レトロチックというか、シャレオツな感じ。プレミアム角瓶。角瓶ならではのバランスを、の取れた味わいをそのままに、山崎蒸留所、白州蒸留所のこだわりモルト原酒を贅沢に使用しました。豊かな香りが何重にも広がり、重く重厚な味わいが楽しめる角瓶です。アルコール度数 43% で、原材料がモルトとグレーン。容量が 700ml。となってます。今度からこの画質でやってみようかな。これだとダメだよ。これだとゴミだから。コントラストを最低にしてみた。的な。それじゃあストレートでいただきたいと思います。ちょっとシャレオツな感じ、いいっしょ。美味しいかな？乾杯。うわ！絶対多分うまくない気がする。うわ。うわ。ん？うわ、すごいアルコールの、半端ない、刺激が、やばいこれは。うん。うわ、なんかエタノール飲んでる感じ。うん。味は、ストレートで飲むとこれすごいな。なんでこんなアルコールが強いんだ。うわ。喉が、焼ける。焼けるレベルじゃない。サントリープレミアム角瓶。これが確か値段がいくら ?1800 円ぐらいとか言って、ちょっと言っとったか。多くの方々からご愛いただいている角瓶からプレミアムなシリーズが登場します。上質感あるボトルデザインにこだわりのモルト原酒を贅沢に使い、豊かな味わいと香りが堪能できる、その名もプレミアム角瓶。いつもよりちょっと贅沢したい。そんなお客様に飲んでいただきたい一品です。角瓶に比べ香り、味わいの総量がアップ。甘い香り、まろやかな味わい、長い余韻が特徴です。
まあでも結構甘いかな。結構なんかメープルシロップっぽい甘さがあるね。メープルっぽい甘さはあるんだけど、ただね、アルコール臭がすごい。すごいなんか喉がなんか焼ける感じがするね。口の中が痛い。これを多分ストレート飲むようか、多分ロックか、ロックで飲んだ方がいいな、これ。ロックかハイボールで飲んだ方がいいんじゃないか。これハイボールで飲んだらいいね。これハイボールだな、これ。これ多分ハイボール要因だ、これは安定の。結局、角瓶は角瓶ってとこか。やっぱり合うのはハイボールなんじゃないですかね。そんな感じかな。ハイボール、せめてロック。だなぁ。これはちょっとストレートではかなりきついのもあるな。かなりきついな。ブピピ、これちょっとひどい。ひどいっていうか、ひどいのか。これはちょっときついな。これほとんどあれだな。これはちょっとない。これはちょっとないっていうか、プレミアム、角瓶復刻版の方がはるかに美味しいんだよな。明らかに味違うんだよな。復刻版角瓶と明らかに違うんだよな、味が。これはあれだな。角瓶と同じく多分あれだわ。ちょっと味を変えた角瓶として、ちょっと度数高い角瓶って考えても、でも角瓶、黒角瓶があるしな。黒角瓶に比べて、味どう違うかな。こっちのは飲みにくいと思うんだよね。黒角瓶ともやっぱ違うんだわ。黒角瓶はちょっと多分、重さがあったから、こっちはやっぱ角瓶のその軽さを残しつつ度数高いって感じだから、やっぱ飲みにくいんだな。これストレート飲んでる。これ、きついぞ。喉がもう、うわーって。熱い。やっぱ、角瓶はやっぱ黒角瓶だ。黒角。もうわからんもん。
復刻版が売ってたら復刻版買った方が絶対いいと思うけど。なければもう黒角だな。多分黒角の方が飲みやすいと思う。なんかちょっと、多分黒角の方が度数同じだけど、飲みやすいと思うんだよな。なんでこれ、プレミアムとか抜かして、ブックセにこの味か。これはないな。さすがにこれはない。と思いますよ。黒角瓶の方が多分下手したら美味しいんじゃないか。まあどうだろう。ちょっと飲み比べないと多分わかんねえけどさ。俺の中で点数をつけるならば、普通の角瓶の黄色の角瓶が、まあ、標準の5つ星だ、まあ5つ星っていうか、まあ、10点中5つ星だとして、それを考えるとですよ、黄色の角瓶が普通に5点星だと、俺が上げたとして、仮定してですね、考えると、黒角瓶は、8ぐらいなんだよ。8ぐらい。10点中8点ぐらいなんだよ。で、サントリーのプレミアム角瓶が多分7点ぐらいなんだよ。で、復刻版角瓶が10点ぐらいなんだよ。復刻版角瓶10点なんだよ。あ、これは間違いない。10点だね。復刻版角瓶は10点だね。あと、白額はほとんど飲んだことないから知らないとして。で、リザーブも多分、これの飲んだ結果、スペシャルリザーブの、水割り飲んだ結果だと、多分、8点なんだよね。だから黒角とね、黒角は普通にうまいんだよ。なんだかんだね。角瓶って3種類あるけど、白角は知らんけど。角瓶はね、黒角がどう見ても美味しい。白角は何？白角って何？っていうレベル。へ？ってレベル。ドライ感？ウイスキーにドライ感いる？それ。ウイスキーにドライ感です。ハイボールにしても、ウイスキーにドライ感？今度ちょっとは、か、白角買ってみっかな、逆に。ほぼ飲んだことない。白角を買ったことないんじゃないかな、逆に。一回もない気がする。あれ？ちょっと待って、俺の動画見てさ、下手したら俺、よく考えたら俺、白角飲んでないんじゃない？ 飲んだ記憶ないんだけど 飲んだ記憶俺ないんだけどな。よく考えてみると。まあ、待てよ。角瓶で、ググってみると。あ、飲んでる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 。の、パート538で飲んでるわ。ただ、これはストレートで多分飲んでるっぽいな。ストレートで飲んでるっぽいな。おすすめ度が2になってますね。二つ星。二つ星でなってますよね。確認の、ストレートで飲んでるんで、これをあえてハイボールで飲んだらどうなるか。
3342ってつけてますね。3342でつけてます。ああ、なるほどね。3342か。ハイボールにしたら案外美味しかったりする可能性があるね。まあ味の、その、まあ、まあ、俺の今の味覚が変わってる可能性も、ビレゾン、なくはない。ので、なくはない。いや、角瓶プレミアム？ま、でも多分普通の黄色角瓶よりか美味しいとは思うんだよね。244、2です。ご視聴ありがとうございました。